SKN フラッシュ8の佐藤ゆめちゃんが挑んだこの企画から、前回の50勝ドリームチャレンジ、軍資金1万円を手に入れたにもかかわらず最初のレースで失敗に終わった SKN フラッシュ8のリーダー佐藤ゆめ。何が起きた？ほんまにすいませんでした。情けない姿を見せたリーダーには競馬場内にあるそのたんショップの1日店員の就任が決定。果たして50勝の汚名を返上し、そのた競馬場に貢献することができるのか。一日店員として働いてもらうんですが、佐藤さんにはノルマを与えます。ノルマですか？え、聞いてないですよ。前回の50勝の軍資金っていくらでしたっけ？1万円でした。その1万円を今回は最低でも売り上げてもらおうかなと。結構1万円って大きくないですか？一日店員の舞台は園田競馬グッズを多数取り揃えた園田ショップ。売上は50勝で失った1万円を目指します。さらに制限時間は2時間。時間内に目標金額を達成できなければ次回の50勝は自腹でチャレンジしてもらいます。それではまず店長さんへご挨拶。それでは今日は一日よろしくお願いします。よろしくお願いします。ちなみにね、はい、1万円のノルマがあるんですけど、はい、まあ、その上でも、まあ、こういうのを頑張った方がいいなみたいなのあります？そうですね、1万円というと、まあ、簡単に言うとぬいぐるみ、あのぬいぐるみが1つ2500円なので、うん、あれを4つ売ればもうクリア。お、クリア。はい、まあ、早い。あれ結構あの売れ筋なんで。あ、そうなんですね。まあ、あれを押していただければいいかなと。中にはこんなぬいぐるみも。あの大きな、成田ブライアンのぬいぐるみですね。めちゃめちゃでかい。あれ1個で余裕でクリア。25,000。そう、超えてる。2回いけるよ。2回いってる。まあ、あれがちょっと無理だったら、うん、こっち、はい、ちょっと安くなって15,000。これどう？これやったらいけるんちゃいますかね。一発ですよ、これもう終了ですよ。いいですか？知らないですよ、佐藤結構頑張りますからね。一日定員スタート10分前、スタンバイも完了し、あとは開始時間を待つのみです。いらっしゃいませ。と、ここでお客さんが来店。お、嬉しい。じゃあそのバーショップも初めて。おお。まだ始まってはいませんが、売れ筋商品のそのたんクッキーを売り込んでみます。よかったら。あー、やった。はい、ありがとうございます。あ、じゃあこちら。なんと早速商品が売れました。もしかして店員さんの才能あるのかも。お楽しみください。ありがとうございました。イエーイ。なんと来て早々ですよ、1人目買っていただきました。この喜びをまさか始まっていると勘違いしているのでは。そう考えたスタッフはゆめちゃんを呼び出すことに。いや、何ですか、めっちゃいいですよ、いいペースで売れてますよ。すごい順調なんですけど、うん、ちなみにまだ11時なくないんです。それマジですか？ルール通りスタートは午前11時。番組として不正行為は許されません。1人目の方まだ11になってないので、ノーカウント。マジか。分からん、仕切り直しで。分かりました、仕切り直しで頑張ります。呼び出し怖え。午前11時正真正銘のスタート。お土産にいかがですか？フライングの悔しさをバネに、その後順調に商品を売り上げていきます。店員さんとしての振る舞いも悪くありません。開始から30分、さらなる売り上げアップを目指し、ある作戦を思いつきます。1時半から。あ、じゃあもうちょっとですね。その単効果もちょっと期待したいですよね。
園田競馬の公式キャラクターそのたんにお客さんを呼び込んでもらおうと計画。果たして作戦成功なるか。スタートから1時間そのたんと姫路競馬の姫たん、そしてイベントで来場していた万栄競馬のリッキーがやってきました。人気キャラクターの力を借りれば大繁盛間違いなし。早速お客さんを呼び込みますが、そのたんと姫たんとリッキー遊びに来てくれていますよ。さあ、かわいい姫たんとそのたん、そしてそのだけまでしか買えない商品いっぱいご用意しています。どうぞ。写真もいいけど入って。どうぞどうぞ。しかしめげずに声をかけ続けるうちにたくさんのお客さんが来店し、お店は満杯状態に。そのたんたちの活躍もあり、売り上げを大きく伸ばすことができました。この後ゆめちゃんが大胆な作戦を決行します。オッツパーク、オッツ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 パーク、競馬競輪オートレース、いつでもどこでも楽しめる、スマホあるなら始めなきゃ。オッツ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 パーク。そのたんショップで2時間以内に売り上げ1万円を目指す佐藤ゆめ。いよいよ残り30分、ラストスパートをかけます。ちょっと攻めてみましょうか。攻めましょう攻めましょう。このままじゃ終われないです。ここが勝負どころと判断し、2500円のぬいぐるみを売り込む作戦に出ます。そのたんのぬいぐるみは人気商品ということもあって、ゆめちゃん自信満々でアピールしていますが、うっさん撮って、いやみんな見られる。いやみんも映りましょう。れこれ買ってもっと映りましょう。いやいやいや、僕なんかしょぼい。あ、しょぼいですか。しょぼいじゃん。あれありますよ、めっちゃでっかいやつ。え、あれ結構いいですよ、しょぼくない。一度捕まえたお客さんは逃がさない。店員さんとしてのスキルが急上昇しています。え、テレビとか出たことある？はい、あります。何、朝日放送？いや、いろいろ朝日放送さんもそうですし、タコキさんもいっぱい出させてもらってます、うん、あ、そんな出てんの？はい。すごい、ベリーフェイマスやね。ベリーフェイマスかも。ちょっと3点あ、全然いいですよ。いや、色紙ないし。色紙売ってますよ。いやいや、俺こそ色紙やったらいいやんねんけど。いや、買ってもらうぜ、100円色紙。色紙だったら買うわ。やった、色紙売れました。ありがとう、嬉しいわ。長時間の交渉の末、100円の色紙を買っていただきました。ご購入ありがとうございます。制限時間まで残り15分。ぬいぐるみが売れていないことに焦りを感じ、ここで強行手段に打って出ます。じゃあこれ、あ、結構ずっしり。ライスシャワー、天皇賞ライスシャワー。かなり無理はありますが、やるしかありません。美味しそうなビール、よかったらどうですか。次当たるようにちょっと祈っておきます。ありがとうございます。不信感を抱かれたのか、ゆめちゃんの声に耳を傾けてくれる人は少なく、寂しい状態に。しかしこんなことでめげてはいられません。そして午後1時、ここで2時間経過、1日定員終了です。ありがとうございました。どうもありがとうございました。
ありがとうございました。どうでしたか一日店員の私。なかなかね、あのお店が明るくなってすごい良かったですよ。わあ、良かった、うん、これからもぜひたまにはお手伝いに来てもらって。あ、はい、いいんじゃないですか。また呼んでみてください。はい、いよいよ売上金の発表です。では気になる金額。そうなんですよ、ぬいぐるみ売ってないからな。ご重賞の汚名を晴らすべく挑んだ今回の一日店員、果たして売上は1万円に届いたのか。今日売り上げた金額は13,090円です。あー、よかった。イエーイ、見事ノルマクリア、おめでとう。やっぱ1万円の大きさをすごい感じましたよね今回。そしてね、園田競馬場にも貢献できたので本当に良かったと思います。ありがとうございました。いい経験させてもらいました。よかった。人々の夢を背負った競走馬、その夢を支える関係者、そしてレースを彩る騎手、人々はその姿にさまざまな思いを寄せる。新しく生まれ変わった姫路競馬で、すべての人に新しい夢を見てほしい。姫路競馬。ポイント還元ザクザク、登録簡単ザクザク、だからオッズパークで買わないと。お尻ペーペー、オッズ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 パーク、オッズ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 パーク。今月の主なレース情報です。16日に兵庫三冠の初戦菊水賞が行われます。その他のレースについては園田競馬のホームページをご確認ください。2月24日にオッズパーク主催のバンエイト勝ちのイベントが園田競馬場で行われました。このイベントはもともとバンエイ競馬の認知向上を目的に2016年から始まったんです。今回は SKN フラッシュ8の小田ゆりえちゃんと初本瑞穂ちゃんが参加しました。まず訪れたのはバンバとのふれあいコーナー。こんにちは。こんにちは。めっちゃ大きい。うん、すごいびっくりした今。ボリュームがすごい。すごいですね。北海道帯広市で行われる世界唯一のレース、バンエイ競馬。重さ1トンを超える馬場が鉄のそりを引いてゴールを目指す争いは迫力満点。園田にやってきた白雲竜号もかつてバンエイ競馬で活躍していました。なんか性格的に違うところとかあったりするんですか？はい、性格は、比較的おとなしいです、はい、やっぱり体が、大きい分顔もおっとりしてますので、性格も結構おっとりした感じ、はい、現役の時ってどんな感じだったんですか？現役の時は、まあ成績的には、まあかなっていう感じただやっぱり性格が、優しい性格なので、こういったイベントとかで、働くのがすごい合うなっていうのが。そんな人との触れ合いにも慣れた白雲竜号の背中に乗ってみることに。めっちゃ身長がまずめっちゃ高くなったしでもあの普通の乗馬の馬も乗ったことあるんですけど、比べるとやっぱり安定感があるし、なんかもうこのままお昼寝できちゃいそうその後も交流を深め、バンエイ競馬にさらなる興味を持った2人は続いてバンエイトカチの PR ブースへ。ここで2人を待っていたのは、こんにちは。こんにちは。オッズパークの公式キャラクターを務める牧場王がおすすめのコーナーを紹介してくれました。このバンバの、VR の体験ができると。バンエイ競馬の。そう、やったー。バンエイ競馬のレースを VR 映像で楽しめるということで、早速体験してみることに。
じゃあ行ってみます。おっ、開演。あ、ゲートありました。今結構揺れる、結構揺れる。あ、本当だ、お尻がすごい、お尻、あ、すごいお尻がでかい。あ、止まった。頑張れ頑張れ。いつ行くの？まだ行かない？あ、通過されたよ。実際のレースでもバンバは道中で走りを止めます。一体なぜなのでしょうか。なんで止まるんですかね。力を貯めるために何度か止まって、はい、あ、なるほど、はい、これからあの第二障害のとか、あ、坂が障害を越えるために力を貯める。あ、なるほど、頑張れ、はい、頑張れ、頑張れ。万栄競馬の力強さと迫力をリアルに感じた VR 映像に大興奮。たてがみが揺れてる感じとか、なんかちょっと前走ってるのにちょっと横見たりとか相手見たりとかっていうのがすごいリアルで、いや、これはでもなかなか体験できないね。ね、すごい楽しかったです。ますます万栄競馬行ってみたくなった。その後には万栄競馬のリッキーからお土産までもらっちゃいました。なんかリッキーかっこいいね、うん、めっちゃかっこいい。モテるでしょう。おお、モテる、モテるでしょう。ありがとうリッキー、ありがとう。最後に訪れた物産展でもショッピングを満喫。マステとか、あ、見て、すごい、ステッカーとかも、かわいい。万栄十勝の魅力に2人はすっかりハマり、大満足の一日を過ごしました。